猫足結びを作っていきます。まずロープをこのように2つに折り返してください。折り返した先端を結ぶリングの中に通していきます。ここで締めるのがひばり結びという結び方です。猫足結びはここからさらにリングごともう一周内側に回していきます。この形になったらゆっくりと締め込んでいきます。ロープが太い場合は手で結束部を根元まで移動させてください。これで猫足結びの完成です。